打席はピッチャーゴロ。センターへ。二塁へ。対するバッターは水口。今日3打席目。第1球、平凡なフライ。金村、落下点。余裕を持って取りました。水口、ピッチャーフライに倒れてワンアウト。バッターボックスは3番ローズ。先ほどの打席はサードライナー。初球を打ちました。二塁へ。対するバッターは中村。スコアリングポジションにランナーを置いて、センターへの大きな当たり。センター取りました。その間にランナーホームイン。7対2、バファローズ大きく引き離します。センターオーバーのヒット。バッターボックスは5番吉岡。先ほどの打席はピッチャーゴロ。ファイターズこの回1点を失いました。ワンナッシングから三遊間。その間にランナーホームイン。8対2、バファローズ大きく引き離します。レフト取って、中村三塁を蹴って一気にホームへ。堀内さん、今打ったボールは何だったんでしょう。ストレートですね。ツーベースヒット。バッターは6番の磯部。堀内さん、今日のピッチャーの状態今一つですか。この回あたりから少しピッチングが弱気になってきた感じがしますね、はい、要注意です。そうですね。磯部内野ゴロに倒れてツーアウトになりました。バッターボックスは7番指名打者高野。ファイターズ大きく引き離されました。ストライク。まずは直球で決めています。カウントワンナッシング。ストレート見送った。ストライク。金村なおも苦しい状況が続いています。内野ゴロ。金村取りました。高野ピッチャーゴロに倒れて3アウトチェンジ。9対2、バファローズ追加点を挙げました。4回の裏、ファイターズ4番からの攻撃です。指名打者5番堂。内野ゴロ。水口取りました。一塁へ。オバンド内野ゴロに倒れてワンアウト。バッターボックスは5番森本。カウントワンナッシング。高めストライク。1球2球とストレートで来ました。インコース空振り三振。森本全く相手になりませんでした。そしてバッターは6番田中幸雄。先ほどの打席は空振りの三振でした。ボール。高めストライク。1球2球とストレートで来ました。ワンエンドワン。低めストライク。立て続けにストライクを取りました。ツーエンドワンになりました。打った田中幸雄セカンドライナーに打ち取られました。スリーアウトチェンジ。4回を終わりました。9対2、バファローズ大量リードです。5回の表、バファローズの攻撃。8番キャッチャー古久保。先ほどの打席はサードゴロ。初球を打ちました。ピッチャー取って一塁へ。古久保ピッチャーゴロに倒れてワンアウト。そしてバッターはラストバッター前田。技術的にはね、文句はないですよ。あ、そうですか。でもちょっとパワー不足なんですよね。なるほど。初球を打ちました。二塁へ。ツーベース。
バッターボックスは1番大村。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数2安打。スコアリングポジションにランナーを置いて初球を打ちました。前田、三塁を蹴って一気にホームへ。バックホーム。その間にランナーホームイン。10対2バファローズ、大きく引き離します。バッターは2番の水口。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数1安打。今日4度目の対決はどうか。内野ゴロ。上田取りました。バックホーム。ライト前ヒットを放っています。バッターボックスは3番ローズ。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数2安打。カウントワンナッシング。打った、抜けた。水口、三塁を蹴って一気にホームへ。その間にランナーホームイン。11対2バファローズ、大きく引き離します。ランナー2人帰ります。12対2バファローズ、大きく引き離します。そしてバッターは4番中村。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数3安打。今日は当たりに当たりまくっています。堀内さん、今日のピッチャーの状態今一つですか？この回あたりから少しピッチングが弱気になってきた感じがしますね、はい、要注意です。そうですね。2エンド1から、これは決まった、三振。金村、三振に取りました。対するバッターは吉岡。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数1安打。初球を打ちました。森本、落下点。伸び自体は悪くなかったようなんですが、惜しいですね、ちょっと薄くないじゃないですかね。なるほど。12対2バファローズ、追加点を挙げました。5回の裏、ファイターズの攻撃。この回バッターボックスに入りますのは7番上田。ファイターズ大きくリードを許しています。果たしてこの回で差を詰めることはできるのでしょうか。ストライク。1球2球とストレートで来ました。1エンド1から、2エンド1から、速いボールで来ました。空振り三振。上田スイングアウトの三振に倒れました。バッターは8番の野口。今日はヒット1本。ど真ん中、ストライク。バットが出ません。カウントワンナッシング。ストライク。追い込んでいます。ツーナッシングから速いボールで来ました。空振り三振。最後は直球で決めました。バッターボックスは9番金子。先ほどの打席はファーストゴロ。カウントワンナッシング。ストライク。1球2球とストレートで来ました。カウントツーナッシング。速いボールできました。空振り三振。ファイターズこれで3者連続三振。5回終わりました。12対2バファローズ大量リードです。6回の表、バファローズの攻撃。6番ライト磯部。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数2安打。これで今日4回目の打席です。バファローズ有利な試合運びをしています。三遊間、ショート取って内野安打になりました。バッターボックスは7番指名打者高野。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数1安打。これで今日4回目の打席です。送りバント、ピッチャー取りました。一塁へ。送りバント成功。バッターボックスは8番古久保。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数1安打。先ほどの打席はピッチャーゴロ。スコアリングポジションにランナーを置いて左へファウル。初球から思い切っていきましたがファウル。ストライク。変化球で決めてきました。カウント2ナッシング。1・2塁間、2塁へ。1・2塁間を破るライト前ヒットを放っています。そしてバッターは9番前田。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数1安打。ゲッツーコース。
その間にランナーホームイン。13-2バファローズ、大きく引き離します。バッターボックスは1番大村。ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数3安打、今日は当たりに当たりまくっています。初球を打ちました。抜けた、バックホーム。あ、誰もいない。その間にランナーホームイン。14-2バファローズ、大きく引き離します。そしてバッターは2番水口。ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数2安打。堀内さん、なんとなく球威が落ちてきたような感じがするんですが。そうですね、ボールも甘くなってきてますよ。ということは交代ですか。いや、まだ大丈夫だと思います。変わるとすれば次の回あたりですかね。そうですか。平凡なフライ、金子落下点。水口セカンドフライに倒れて3アウトチェンジ。14-2バファローズ、追加点を挙げました。6回の裏、ファイターズの攻撃。1番ショート奈良原。技術的にはね、文句はないですよ。あ、そうですか。でもちょっとパワー不足なんですよね。なるほど。ワンナッシングからボール、インコース外れています。ワンエンドワン。一塁線、吉岡取りました。奈良原ファーストゴロに倒れてワンアウト。そしてバッターは2番小笠原。今日はホームランを1本放っています。変化球打って内野ゴロ、ショート取りました。一塁へ。小笠原ショートゴロに倒れてツーアウト、ランナーはありません。バッターボックスは3番片岡。先ほどの打席はショートライナー。フォーク、ストライク、初球空振り。門倉、投球に気迫があふれています。ワンナッシングからツーナッシングから速いボールできました。空振り三振。門倉見事なピッチングで三球三振に切って取りました。6回終わりました。14-2バファローズ、大量リードです。7回の表、バファローズの攻撃。3番レフトローズ。ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数3安打、大活躍です。初球を打ちました。ショート取りました。一塁へ。ローズ内野ゴロに倒れてワンアウト。そしてバッターは4番中村。ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数3安打、今日は当たりに当たりまくっています。先ほどの打席は空振りの三振でした。ワンナッシングから三塁線、抜けた、二塁へ。レフト前にうまく運びました。バッターボックスは5番吉岡。ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数1安打。先ほどの打席はセンターフライ。直球ストライク、初球空振り。内野ゴロ、抜けた、バックホーム。ライト前にうまく運びました。対するバッターは磯部。ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数3安打、大活躍です。堀内さん、ピッチャーちょっと疲れてきましたか。はい、彼の場合はこの辺りが限界って感じですね。ということはもう交代という時期。そうですね、ちょっと疲れてきましたね。なるほど。ストライク、2エンド1から抜けた、その間にランナーホームイン。15-2バファローズ、大きく引き離します。吉岡三塁を蹴って一気にホームへ。ランナー2人帰ります。16-2バファローズ、大きく引き離します。堀内さん、今打ったボールは何だったんでしょう。フォークですね。バッターボックスは7番指名打者高野。ご覧いただいていますのが今日の成績です。3打数1安打。初球を打ちました。奈良原取りました。バックホーム、キャッチャー当ててタッチ、これはどうか、アウト。対するバッターは古久保。
ご覧いただいていますのが今日の成績です。4打数2安打、ご覧のような数字です。今シーズンの打点は1。ストライク、まずは直球で決めています。スローボール、ストライク、立て続けにストライクを取りました。決まった、3球三振。金村、見事なピッチングで3球三振に切って取りました。16対2、バファローズ追加点を挙げました。7回の裏、ファイターズの攻撃。4番指名打者、5番堂。先ほどの打席はセカンドゴロ。堀内さん、試合も終盤です。ピッチャーはどうなんでしょう。こちらから見ていて疲れているようには感じませんね。そうですか。まだまだいけると思います。なるほど。ストライク。さあ、これで3球目。外のボールは決まった。空振り三振。門倉、見事なピッチングで3球三振に切って取りました。対するバッターは森本。先ほどの打席は空振りの三振でした。右へファウル。初球から思い切っていきましたがファウル。さあ2球目はどうか。直球、ストライク。1球2球とストレートできました。打った、ファースト取りました。森本、内野ゴロに倒れてツーアウト、ランナーはありません。バッターボックスは6番田中幸雄。先ほどの打席はセカンドライナー。初球を打ちました。水口取りました。田中幸雄、内野ゴロに倒れてスリーアウトチェンジ。7回を終わりました。16対2、バファローズ大量リードです。8回の表、バファローズの攻撃。この回バッターボックスに入りますのはラストバッター前田。今日5打席目。ストライク、まずは直球で決めています。カウントワンナッシン。打った、平凡なゴロ。片岡取りました。一塁へ。前田、サードゴロに倒れてワンアウト。そしてバッターは1番大村。ご覧いただいていますのが今日の成績です。5打数4安打、大活躍です。ご覧のような数字です。今シーズンの打点は2。直球、見送った、ストライク。カウントワンナッシン。ど真ん中、ストライク。立て続けにストライクを取りました。バファローズ有利な試合運びをしています。速いボールできました。空振り三振。最後は直球で決めました。バッターボックスは2番水口。ご覧いただいていますのが今日の成績です。5打数2安打、今日はヒットを2本放っています。カウントワンナッシン。直球、見送った、ストライク。